際ちょっとアドレスした感じどうですか、見え方とか。見え方は、まあ、ごくオーソドックスな、まあ、オフセットも少なめ、ストレートですかね、まあ、あっても1ミリぐらいな、まあ、皆さんが大体好みそうな顔ですね、うん、僕の使ってるイメージよりはちょっと一回りでかい、はい、バランスがちょっと重めですよね、はい。ダブルグラインドソールの58度、中はものすごく柔らかくていいのと、やはりまあ、一番いいのはこの乗っている時間が長い感じる、はい、乗っている時間が長くて、だいたいボールで入り方はこういう風に入っていくんで、斜めにですね、なんかグイッと食いついてる感じだ、もう至ってノーマルなアプローチですから、まあそれの中でしっかりと食いついてるんでいいと思います。フェースに乗る時間が長い、はい、あここもいいスピン、うん、X グラインドソール、見た目どうですかプロ。ああ、まあ、このソールの形状も僕何回か試しました、はい、まあ、悪くないと思います。立てる時も寝かす時もすごくこのなんですかカットがいい、仕事をしてくれるんで、はい、はい、うん、これもいいライン、キュッと。やっぱりイメージなんかも出しやすいですか。まあ、自分はやっぱりこういうバウンスの方がこうフェースの入り方とか、まあ、バウンスの当たり方でイメージがだいぶこう変わりますね、はい、普通のアプローチショットなんでそんなにフェースをかぶしたり開いたりすることはないですけど、例えばもう目の前のアプローチになってくるとこのバウンスの影響ってかなり大きく出てくるんで、開きやすかったりとかするバウンスの方が僕は好き。ダブルグラインドソールです。あーこれも柔らかい、わーうまくフェースに乗ってる感じですね。でも本当にいいです。我々ってボールのところに来たときにパッとライの状況確認をするんですよ。この状況を確認したときに次どのショットを出すかってことを決めるんで、今みたいにわざといいラインを置いてもらったからスピンがかかる可能性もある。でも例えばもうこうやって沈んでて手前に太い葉っぱがあってってなってくると、もうここでは無理してスピンを入れない、で無理して開いたりもしない時には普通のノーマルなアドレスを取ってそのまま落とす場所を確認してスイングする。そうすると転がってっていう、まあ、そういうところまできちんと計算して打つので、はい、マルチに対応できるいい層だと思うし、そうですね、やっぱ上級者の人よりは若干中級者の人の方がこれは合ってるかもしれないですね。じゃあまずは X ですね。通常使ってるのよりはバウンスの当たりがちょっと軽いんですよ。軽いっていうのは、なんて言ったらいい、12度ある割にはそこまでバウンスがすごく強い感じの当たりじゃないかなっていう。エクスプロージョンのいい音がしますね。いいですね。でもねこのクラブは、はい、逆にこうフェースを開いていくと意外とバウンスが効いて難しいんですけど、はい、これはやっぱりこのカップがなんかリアルカップみたいになっているので、はい、やっぱりこうフェースを開くとボールが柔らかく飛ぶというのが印象ですね。今打ってみて、はい、ちょっとこうフェースを開くと、はい、同じスイングのスピードでもボールが柔らかく飛んでくれる。ほら、ああ本当だ。一瞬ボールが遅れてくるようなフラット感。ということは近いバンカーショットとか、はい、顎の高いバンカーショットとかでも、はい、すごい対応能力があるってことですね。うん。答えが出るっていうのはいいじゃないですか。ロフトを寝かさなければボールがしっかり飛ぶ。ロフトを寝かしたらボールが柔らかく飛ぶっていうのはもう本当に理想のウェッジのソールですよね。はい。もう一回だから普通の状況で。そんなにフェースを開かなければ
サードボールが飛ぶ。しっかりキャリーも出ますね。しっかり飛ぶでしょ。はい、でスピンも効きます、はい、なのにフェースを開くと、例えばもうすぐそこがピンだったとしたら、はい、もうこうやってフェースを開いたら答えが出る。おお、ね、これでやっぱバースの当たりによってその入射角度を変えることによってこのバースでも対応できる。ちょっと遠隔に入射してやれば、やっぱりあのこの角度から入れるのか、この角度から入れるのかで全然このバースの当たり方が変わってくるので、それでもう我々はそれをクローズなので、ここから入れた方がこのバースには適しているなというのをすぐ感じられる今の方がいいですね。だからこれはフェースを開いてもボールがよく飛ばせられる。あ、開いても縦の距離出る。これはバースのおかげですよね。まあ、一番はやっぱりこの溝を新しくした、その溝と溝の間の部分というのにも新しいその技術を入れたというのがかなり影響をあの及ぼしているなという感じはしましたね。プラス、まあ、やっぱりバンスというのはあの大きなスピンにも大きな影響を与えるので、そこもうまくこう中級者上級者のためのアレンジが効いているなという印象がありましたね。はい、あのソールも形状4種類ありますし、46度から60までと2度刻みのロフト角、はい、もう本当に全てのプレイヤー全ての技量の皆様に必ずマイ MD4 と言われるぴったりのウェッジが。そうですね、はい、あのあとやっぱりちょっと僕もあのキャロウェイさんのウェッジをね何回か試したことあるんですけど、やっぱり以前よりも鉄のフィーリングが少し柔らかく感じるようになってるっていうのは溝とかそういうのも影響するんですよ。でやっぱ素材がどんどん良くなってる、まああの今のボールはどんどん硬くなってったりしてますんで、それに対して対応できてるような印象を受けましたね。はい、もうまさに2017年から18年に向けて進化した新しい4台目ですね。やはりどんどんまだもう限界かなと思ってもまだあるもんですね、はい、今回は逆転の発想で溝と溝の間がボール方向に出っ張ってるっていう新しいテクノロジーも多いですね。よく見つけました。やっぱりへこんでる方が食いつきがいいかと思いますけど、ちょっと違うんですね発想が。最近ねボールも柔らかいですから、出っ張ってた方がむしろグワッと食いつく。そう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 、この感じなんですか、ね、だと思いますね、はい、実際にそのスピンも丸山プロにデモンストレーションしていただいて非常によくかかりましたし、はい、全てにおいて MD4、3から進化して生まれ変わってますね。そうですね、まあ、やっぱりあの我々あのプロはまずこう手でね触診しますから、溝を触ってみて、はい、触診です、診察です。食いついてるぞなるとね、やっぱり嬉しいんですよ。ですよね。だから、まあ、大体人 の, さあのクラブ見に行くときはウェッジをまずあの麻雀じゃないですけど、もうボーパーしてどの溝だと、どんな溝だとこの感触はここから入りますから、はい、そういう意味では今回の溝はかなりあのおっとこうなる感じがしますよね、はい、おやっとボーパーで引く感じがありますよね。はい、ということで。